信を配信を一旦自粛させていただいてて、今日から HKT としての活動は私は今日からだったので、それと合わせて今日から公演が始まるということで、配信もさせていただきます。デュストさん、ホクピグさん、ありがとう。なんか大吉出てたな、誰か。あ、ホクピグさん大吉、おめでとう、ありがとう。本当に目撃者大好き、 MC いつも笑わせてくれてありがとうございます。初笑いをお届けできたんじゃないでしょうか、これは今日初笑い。タッタさん、ありがとう。ナオさんもありがとう。あきおめん、公園来てくれた人ありがとうございます。ここにもちらほらいますね。いつも以上に可愛かった、本当にありがとう。双眼鏡さん、ありがとう。今年もよろしくね。キドッチさん、双眼鏡さん、クロちゃん、ありがとう。フルキャパさん、ありがとう。久々に皆さん、カッピーさん、ありがとう。配信待っててくれた方いるかは分かりませんがIT 不足だったよっていう方いるかは分かりませんが、そう思ってもらえてたなら、まあ、ちょっと寂しい思いもさせてしまったかもしれないんですけど、ありがとうございます。待っててくれた方、ひろゆきさん、 MJ さん、ありがとう。明けおめです。何だか返せる、レベルアップしてることやろ。久々、おかえりじゃん。そう、今日はちょっとキラキラにしてみた。もうさやちゃんにめっちゃグリッターつけてもらった、目の下に、目の下にキラキラつけてもらってちょっと可愛くしてみました。新年ということで、中吉。昨日は体調があんまり、なんかなんかちょっと風邪っぽいみたいな感じで、そう、大丈夫かなみたいな。でもまあ昨日すごい早くなるべく寝て、そうしたら朝はまあ回復してたので、そう、良かったです。そう、良かったですよね。本当になんか、あ、お正月って結構私、まあなんか寒暖差、ちょっと気温の寒暖差とか、お正月はちょっとね、誰だ今日引いたの、怖い怖い、ちょっとあのやっぱお正月いろんなところにね出かけたりすると思うんですけど、今年はそう、まあ皆さんどんなお正月になったか分かりませんけど、気温っていうか寒暖差とかに、そうやられそうになったんですけど、まあ大丈夫でした。そう、元気で、元気が出てよかった今日の朝。そう、白川さん、ありがとう。鼻もいつも以上に高く見えた。今日ノーズシャドウしてるんだ。いつもしてないんだけど、なんか今日っていうか新年からちょっとメイク変えて、いろいろ、そう、メイクの仕方変えて、っていうか、なんていうの、メイクアドバイザーさんみたいな、その美容のメイク系のその人、あの専門的なお店に行って聞いたんですね。私はどういうメイクをした方がいいのかとか、メイク技術を教わったんです、お正月に。あの普通にプライベートでね、個人的に行って、したらもう結構的確に教えてくれて、そうで、どうやったら鼻が高く見せれるか、そう、私鼻すごい高いというか、あんまりなんか別に自分では思ってなかったけど、結構鼻筋が綺麗って言われて、そうだからここをちょっとシュッと尖らせる感じで見せたら、
そう、結構綺麗に見えるっていう感じで、鼻筋がめちゃくちゃ綺麗だから、そう、特にここはなんか、まあ、そんなに鍵入れなくても大丈夫ですみたいな、ここをねハイライト光を入れてやったらちょっと良くなって、で色とかもなんかこういう色使った方がいいですとか、そうなんかね、すごく目の、まあ、涙袋とかもキラキラさせる方法とか影のつけ方とか教わってきまして、そうすごくねちょっと上達したかなって思います、お正月の。そう、あ、クロちゃんありがとう、カピーさんありがとうございます、村長だって、久々、皆さんちょっと久々で、本当に久々です。ちょっと痩せたのかなと思って、え、でも痩せたと思います、私。そう、お正月にさ痩せるとかあんまないんだけどさ、多分今年は太ってないと思う、お正月。そう、結構美意識がね、やっぱ誰か もあの今日言ってたね、舞さんだっけ、美意識が高くっていう方で、私もちょっとそれは書いてないけど、美意識を高めようっていう今年はね、特に。なんかね、心なしかね、ちょっとシュッとしたかなって自分でも思いますね、自分でも少しね。そう、なんかまあメイクさん、メイクプロのメイクさんとかにこうアドバイスもらったり、なんかすごい分析していただいて、ちゃんと言われてもらうと結構自信になった、自分的になんか、なんか私コンプレックスだらけだなとか思ってたけど、すごいパーツが綺麗ですよみたいな、すごく褒めてもらえて、そうなんか自信を持ってたね、うん、メイクももっとこう頑張って綺麗にもっとなるぞって思いました。そんなお正月ですごく技術がちょっと上がった、知識も上がって技術も上がりました。そう、金銀銅の金の人です。そう、あ、誰誰タワー、ん、ちょっと待ってくださいね、あ、カメさんありがとう、今年もお世話になります、もう事前に言っとく、お世話になるよ今年もよろしくね、たくさん会えますように。キリンさん、あ、来た、ありがとう、キリンさん、あ、今年初のタワー、ありがとう、初タワーですね、タタさんありがとう、キリンさん、ギリンさん、バクさん、キリンさん、ギリンさんになりましたよ。でもなんかみーちゃんとはキキララとかもしてみたいね前原田さんとしてたか、キキララ可愛くない私ピンク、金銀銅並んでたよ、そう並びました。 H イメージはちょっとご利益あるかも、おかえさんありがとう、 HKT にご利益をもたらします、開運。やっほー、なんか久々に来てくれてた人もいたしね、こんにちは、爆誕してた、うん、そう、どうさん、ノーディさんありがとう、今日もたくさん来てくださってありがとうございます。そう、テレビが横についてますよ、金さんです、ピンク、
キキララであるブルーいいなと思うけど、みーちゃんがね、多分みーちゃんの方がブルー似合いそうなんですよね、色味的に。そう、私わかんない、水色してみたいけどね、青してみたいけど、色は。そう、りょうつさんありがとう。でしかも、うん、そうそうそう、頭皮が、頭皮黒くなってたので、そう、行きました、美容室にも新年。そうそう、行きまして、いや本当にケアも頑張ってますし、本当金にしたからには、そう、染めたからにはちゃんと、なんて言うんだろう、汚くなんないようにちゃんと、まあそれはちゃんと美容室に通うぞっていう覚悟を持って染めたから、ちゃんとそれは行ってて、定期的に月1とかで行ってて、そう、だからそこは褒めてほしいですね行ってます、しっかりと。そう、ちゃんと綺麗に行ってます。うん、あ、新年会、H の新年会、今日なんか今日やろうってなってたんですけど、結構直前だったのよ、連絡来たのが。だから今日の、そう、今日はこの後ちょっと、そう、予定があって無理なので、そう、行けないんですよね。うん、行けない人多めだから今日っていうか、また違う日にやりますけど、多分。そう、前回は行ったんですけど、新年会、新年会じゃないか、チーム H 会行ったんですけどね、なこさんがいる時ね。その時もね、みんな揃わなかった、小田さんとかナッピさんとか、なんかそう、来なかったり知ってたメンバーもいたので、揃わなくて、今回も揃わないので全員揃わないんだよね。そう、じゃあ本当に行きたいんですけど、そう、でも私髪の毛の色を入れてなくて、何ももう抜きっぱなしみたいな感じだから、色落ちしないのよ。そう、それだけすごく嬉しくて、髪の毛とかお湯とか、あったかいお湯とかで洗ってたとしても色が変わんない、もうなんか色が入ってない状態で、入れてないので、もうなんか抜いた状態なのね。だからあとは地毛が入ってくるだけ生きてる証拠として、黒の地毛が生えてくる部分で黒くなっていくだけなので、特に色落ちしないっていう点には、まあなんかケアは、まあ、しやすいのかな。なんか本当は色はね、変わっちゃうんですよ、本当は。いろんな色やってると、みーちゃんの色とか結構変わっちゃうかもね、すぐ。銀色とか多分ね、すごい色変わりそうなんだけど、あれはちょっと大変だね、多分すぐ変わっちゃいそうな気がする。そう、そうそう、色抜くとね、そう、もうこういう色が髪の毛の黒を抜いた色不思議ですよね。根元だけずっと染めてます。劇場で新年会したい。そう、それなの。金1647出ました、日付が出ました。あ、そうだ、これ言っていいって言われたの。なんかその社長に、その、ま、毎日配信してたので、私もだけど、まあ会社の方からちょっと一旦配信はお休み
してほしいっていう感じで、指示があったので、指示がありましたし、まあ私ももともと休もうとは、休むっていうか配信をね控えさせていただこうと思ってたんですけど、会社からも正式に、そういう連絡があったので、あのここ数日間、配信してませんでした。本当にそうできる状況とかでもなかったとは思うので、あのなんて言うんだろうな、福岡も津波警報あって、あのあ注意報あって解除されて、そこからまた次の日、その日中にもそうかもしれない、次の日とかにもまた大きな地震とかあったじゃないですか。昨日もあったのかな、石川県の方とかでもうずっと続いてたから、もうそう本当にここ数日間はやっぱね、やっぱりあそうね、すぐには収まらないんだなとは思って、そういう二次被害というか余震とかも、なのでまあ本当にできるような状況ではなかったのかなと思って、まあ、会社からもそういう連絡が来て、で、会社マーキュリーと、まあ、ショールームさんの方で多分結構連携してくださってるみたいで、そこは、はい、動いてくださってるみたいで、動いてくださったし、まあ、今も動いてくださってるみたいで、そう、まあそこは安心して大丈夫だよっていう風に言ってもらったので、そう会社の、あそうですね、羽田の飛行機の事件もあったし、事故か、事件というか事故がありましたし、なんかもう本当に全部が重なっちゃってたと思うのでね、話をこう雑談すできるね雰囲気でもないと思うし、言葉選びっていうのは難しいから、やっぱりね、まあみんなで統一っていう連絡が、まあ連絡が来て、私もあのそれをこう聞いて指示通りに動いてたという感じなんですけれども、そう全部まあ会社が、救済措置の方をねこう動いてくださったので、そう大丈夫みたいです。そこはまああのファンの方にはね行き届いてない情報だと思うので、まあそれはあの私の口からファンの方に伝えて大丈夫だよって言われたので、今日社長さんにも、なので伝えさせていただきました。はい、心配してくださった皆さんありがとうございます。そう、まあ毎日配信ということで、なんかまあこういういろんなですね、生きてたらいろんな災害とかありますから、本当に難しい時もあるよね、配信できない時もあるっていう、まあそれ込みでの毎日配信かなとは思うんですけど、あのそういう時は仕方がないですし、あのまあ私もその毎日そのなんか日数とか別にあんまりもう気にしてない領域には入っちゃってるんですけど、そうまあでもちょっと何もできない、みんなと話せないっていう状況が結構あのなんて言うんだろうな、すごくモヤモヤそわそわうずうずしてましたね。それほどやっぱ毎日の日課なので、あのなんて言うんだろうな、そう、うずうずしてたっていうのはあるんだけど、それがそのなんて日課としてやってることというかルーティンとしてやってることではあるので、そうまあ今後とも配信おしゃべりね、こうみんなとコミュニケーション取れたらなと思っています。とにかくさん、ありがとう。あそうだね、寄付の あのなんだっけ、名前が出てこない、募金箱
そうだ、募金箱も設置させていただいてて、今日から。なので皆さんね、ぜひ来てくださった方は、劇場に来た際にはぜひご協力していただけたらありがたいですね、本当に。何かやってください、ありがとう。あ、そうだね、格付けチェックやるんだって、再放送。あ、再放送じゃない、普通に放送されるみたい。被災しましたが、暗いメンバーを見るより楽しそうなメンバーを見て元気が欲しいです。大丈夫ですか？大丈夫っていうこう軽い言葉で何も言い難いんだけども、なんか自分の無力にこう感じるっていうね、思いがちなんですよね、やっぱこっちの、なんて言うんだろう、エンタメを届ける側の人間としては何ができるんだろうってこう思っちゃうけど、私はまあ今のアイドルとしての HKT としての活動を精一杯向き合って届けるのが一番かなって思ってるので、まあ本当に皆さんその活動をね見れる状態かは分からないんですけど、見れる時にちょっとでもこう私たちとのエンタメをこうエンタメをねエンタメに触れ合ってくれたらすごくありがたいなと、いろんな方の方のためになれるように、力になれるように、より一層やっぱ、うん、全力で頑張らせていただきます、元気に。タカムーさんありがとう、タータンさんも、クロちゃん、ガッキーさんありがとう。うん、しばらく公演は見れませんが、そうですよね、本当に。まあ本当になんか私も SNS とかで見たんですけど、本当にとにかくあのとにかく命があればっていうことをね、私もお金は稼げるよってそういう SNS のなんかツイートを読みました誰かが発信してる言葉で、私も確かになって思いました。命がなくなったらダメだって、一番お金とか家とかいろいろなくなっても命がさえあれば大丈夫だって、そういうことをなんか学びました。なので命を大事にね、命があれば大丈夫ですから、人会いにも行けるんだから、命があれば。そう、生きていることに感謝してね。私ももう本当に本当にこういうさ話になっちゃって申し訳ないんだけど、やっぱうーん、熊本地震とかは私経験してなくて、阪神淡路大震災も経験してなくて、一番東北大震災があの経験した、小学校4年生だったかな、4年生の頃かなに、まあ学校で本当に震度5強の地震を経験して、もうずっと学校も学級閉鎖で、そうずっとお休みだった、本当に暗い時期を経験してるんだけど、なんかもうあの時の恐怖だった思い出、記憶が忘れられなくて、今もやっぱりだから本当に今回のニュースとか記事とか、まあいろいろ映像でも見てすごく怖くなって思い出しちゃったし、なんかそこで苦しんでる方がいるんだなっていうのも思ったし、本当にね、もうなんかさ、やっぱこう一緒にお出かけしててお母さんが子供の名前叫んでてさとかさ、いろいろ映像で見たりし
目にさ入ってきて、見るだけでなんか心がすごく苦しくなったりしてね、もうそういう経験をしたことがあるので、なんて言うんだろう、怖い思いをしたことがあるから、そうなんか本当にそれをこう思い出してしまったというか、でも改めてその生きていることに感謝させてもらったというか、なんか当たり前に感じちゃってたからさ、そう本当に当たり前のことはないんだなってすごく思います。だから本当に全てにね、まあ、感謝の気持ちは持たなきゃね、家族がと一緒に暮らしてるよって方も感謝しなきゃだし、ファンの方と会えてるのも私も感謝しなきゃだし、応援してもらってる感謝、家族と遠くでまあ暮らしててもお互い元気に暮らしてることも感謝、ね、メンバーと活動できてることも感謝、全て感謝ですね、うん、というそういう気持ちを持ってこれからもまあ活動して生きていかなきゃなと改めてまあ思いました。本当にそう、まあでもそのそういう人たちがいるから、ね、苦しい思いしてる方のためにも仕事しなきゃっていうね、仕事できる人たちがみんなしなきゃだから、本当に頑張りましょう。本当にね、元気づけられるように私は頑張るというか、元気をお届けできるように私は頑張るし、皆さんのそれぞれの役割を全うしてください。はい、お仕事して、お金貯めて、会いに来てアイドルとかに会いに来てね、日本の経済回していって、はい、動かしていかなきゃね、止まってはいけないから、そうそう止まらせてはいけないですから、そう動かせる人たちで動かしていかなきゃねっていうことですよね。頑張りましょう皆さん、力を合わせようね。ルシアさんありがとう。まあ、そんな感じで今年はちょっと箱根駅伝のこともすごくすごくまあ、ツイートはいつもすごい鬼のように荒らしてしまってるんですけど、今年はちょっとまあ本当は抑えたかったんですけど、ちょいと一日ちょっとまあツイートせずにいられずに、まあ本当に抑えたんですけれども、なるべくねごちゃつかないようにね、タイムラインとかが TL が、なのですごくもう抑えましたね。正直今回のその箱根駅伝はまあなんて言うんだろう、開催されるかわからなかったし、まあやってもやらなくてもどっちも納得できるっていうか、うん、やってる場合じゃないだろうっていう声もあるし、あったと思うし、でもやった方が選手のためにもそうだし、被災地の方へパワーを届けようっていうことでもあるし、まあどっち、ほんと賛否両論あったと思うんですけど、100回大会っていう箱根駅伝のその素晴らしいね100回目の節目で、本当に今回はねなんかより一層開催して駅伝というものを見れて、なんかまあ良かったなと、まあ、見れてない方ももちろんいるとは思うんですけど、なんかすごくもう頑張らなくちゃなっていう気持ちにさせてもらいました。本当に感動と勇気と元気と感動もう全てをねいただいたので、本当に感謝だなというか、よりこう意味のある箱根駅伝100回目の大会になったんじゃないかなと私は思います。うん、そうそう、やっぱさその箱根駅伝やらないならやらないで、私はまあもうそこは納得するっていう
気持ちでいたんだけど、開催したからにはやっぱ 見ないとね、せっかくだからね、見れるから見ようと思ってこう情報を追っていたんですけれども、そう本当にね、あのまあ今回は駒澤さんがちょっと崩せないかなってずっと思ってて、でも正直その青学さんには絶対勝ってほしいと思ってたんだけど、そう思っていたんですけど、なんともねちょっと奇跡が起きましてね、もうちょっと青学のね強さをちょっと舐めてましたね私青学の強さは舐めちゃってたね、こんなもんじゃないぞ、まあ出雲と全日本見ちゃってたからさ、今年の今年っていうかそのシーズンの2023年のシーズンの駅伝シーズンまあ見てて、結果的にまあ結構もうずっと駒澤さんが譲ってなかったんで、ちょっと厳しいかな今年青学は、今年も厳しいかって思ってたけど、やっぱ箱根の青学はね一味違うよねやっぱり。まあちょっと密着のね、箱根駅伝の密着も早く見たいんですけど、どういうドラマがあったのか、もう体調不良がすごい続出してたみたいで、メンバー選手の方々いろんなことがあったんでしょうね本当に。そうそうそう、まあね城西もすごいなんかもうなんかねすごい意外なところがこう上がってきたり、東洋も復活してくれたり結構嬉しかったですね。8万以上だ、高い、それぐらいしないと壊れちゃいますもんね。でもまあ本当に青学の優勝を見れて、まあ皆さん駒澤さんのね推しの人もいるかもしれませんけども、駒澤さんも嫌いじゃないよ私、駒澤さんを敵視してるわけじゃないんだけど、あのまあ青学さん駅伝ハマったきっかけとかやっぱ青学さんが一番こう理由の中の一つに青学さんの存在が結構でかくて、そのやっぱ優勝し果たしたり、その原監督さんの人柄だったり、なんか負けてたまるん、今回の大作戦の名前が良かったの、負けてたまるか大作戦だっけ、めっちゃいいなって思ったけど、まあ原監督さんの存在だったり、まあその連覇ずっと青学がしてたけど連覇へ、ね、プレッシャーに打ち勝つ強さだったり、なんか青学のグリーンがねやっぱり一番こう輝いて見えるなとか、なんだかそういういろんなねきっかけが、青学さんの存在は大きかったのです、ハマったきっかけがね、だからちょっとなんかいつも自然と応援しちゃってるんだよね青学さんのこと。それでまあそう嬉しかったなって思いますね。で結構私あの箱根駅伝の取材も今回初めて受けて、結構他にね受けてた方がね、七子さん、元 NGT の七子さん、西村七子さんとかも受けてらっしゃったけど、他の方々もすごい豪華な中に私も取材された一人でいて、いいのかなとか思ったけど、それぐらいちょっとそう嬉しかったんですけど、そこでもね記事にね結構名前挙げてた選手いっぱいいたんだけど、私が注目してた選手が結構活躍されてて、そう見る目あるなって思いましたね。そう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 本当に、だからまあすごくよりね駅伝の良さとかも知って、改めてまた選手の方とかもね気になる、こううわこの選手速とか新しい子だなとか、なんかもういっぱいいろいろねまた今回でも収穫できたんで、次の駅伝シーズンもっとちょっと楽しみだなというか、しっかりリサーチしとこうかなって思いました。そんな感じで、そうそうそう応援動画も出てた、
なのでまあすごく意味のある箱根駅伝、まあ、100回大会だったのかなと、うん、力をパワーをね本当に今回たくさんもらいました。だからまあ皆さんも本当にね何かのねこう HKT のファンの皆さんはねすごくあの元気をいつもありがとうって言ってくださるんですけど、皆さんいてこその私たちなので本当にそう皆さんには感謝してます、はい、ありがとうございます。そうまあ本当今日もねあの昇格してやっとついにチーム H 完璧にこう揃いましたけど、これからまた新チーム H がこう始まっていくので、そういろんな変化を楽しんでもらって、まあねいろいろ見慣れることもあるとは思うんですけどね、よりいいものをね一回一回作っていけるように頑張りたいなと。私もあの後輩たちの良さも、まあ、他のメンバーの良さとかも引き出せるような人になれるようにね、 H の中でも、ね、楽しい H をこうもっとこう引き続き作っていけるように、そういう存在になれるようにね頑張りたいと思ってますので、2024年も、はい、たくさん会いに来てください。劇場に私も公演ね頑張ります。はい、よろしくお願いします。いろいろあると思いますけれどね、楽しんで一緒にあのついてきてもらえたらなと思います。ありがとう本当にということで、これついかな、そろそろ終わりますかね。皆さんちょっと詰め込んだ配信になってしまったんですけど、またね、まあ、毎日配信こうまた再開させてもらうということで、まあコミュニケーションね毎日こう喋れたらいいなっていう、ファンの方と、ね、取れたらいいなと思うので、今年もどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。5時だからよし、じゃあランキング読みます。13位 SIBSIN さん、12位ひろゆきさん、12位たかむ、10位たーたんさん、9位カーピンさん、1位なおさん、7位ヘルシアさん、6位あおいちゃん、5位 MJ さん、4位クロちゃん、3位フォクピグさん、2位谷川やとけさん、1位カメさん、ありがとう皆さん、ありがとうございますね、ありがとう。今年も改めてよろしくお願いします。すみません、コメントちょっと読めなかった、あんまり読めてなくて今日すみません。私の話したいことをいっぱい話してもらっちゃったんですけど、話させていただいても、うん、話させてもらっちゃったんですけど、すみません、またね、またはありますから、うん、時間の時に来てください。じゃあね、ありがとう、お疲れ様でした。ありがとう、またメール送ります。チャット、あ、チャットありがとうね。アイリー、チャットしかほぼなんかパッと送れるのがチャットだから、すごくチャットを使ってるんだけど、そう、皆さん反応してくれてありがとう。チャット取ってくださってる方、すごく気軽に送れるチャットに感謝してます。ありがとうね、送ります。またバイバーイ。